天気ですね。琵琶湖ですね。本当にね。ね、今回この、はい、レイクエイドという、ね、コンサートということで、うん、環境問題。環境問題ね。かおちゃんは普段からなんか考えてることってあります？もう何年か前から環境問題って結構ね、いろいろ言われ始めて、でもふとね、自分が何をしてるかって考えた時にね、もう割り箸使ってたりとか、プラスチックのコップ使ってたりとか、あとあの歯磨く時に水流しっぱなしで歯磨いてたりとかね、そうですね、結構だからなんかやっぱり都会の中でね、やっぱりそういう大事な、人間にとって水って大事じゃないですか、本当に ね、 そうね、水空気、ね、そう、うん、大事なものがなんかやっぱり失われつつあるのかなとか思って、そうだよね、うん、だからきっとさ、大昔って水も空気もすごく良かったんでしょ、うん、だからそれをさ、うん、壊しちゃったっていうのはやっぱり人間なわけで、うん、だからそれを回復させることができるのきっと人間しかいないと思うよね、うん、だから、うん、一人一人がまあね、頑張って気をつけていかなくちゃいけないんだなと思ってるんだけど、本当にそうですよね、日々の生活のほんのちょっとしたことからの気遣いがやっぱり、ね、うん、それを解決できる道なのではないかなと。島田もですね、やっぱり明日からちゃんと歯磨くときは水止めて歯磨くぞみたいな、そんな思いでいますけれども、でも今日は本当にあの一緒で、うん、ね、ジョイントーと皆さんとご一緒ですごく私、ね、嬉しいです、あの、うん、頑張りますので、こちらも頑張ります、ね。
友達だ。